デモクラブの中にもそういうこれ入れられるっていうのこっちにもある。あ、なんか腰痛くない。あ、お利口につく。あ、マジで。どっちだ。あれどっち逆？あれ閉めたでしょ。あ、ごめん閉めてた。ごめん、あれどっちこれで開けるの？プレス。